光元年初夏、徳川吉宗が8代将軍職を継いでまだ日も浅く、不安な世情政情のさなか、ひときわ異彩を放つ男が江戸に入った。その名は海投問答。海投問答様とお見受け申す。老中水野泉の神様、あちらにてお待ちでござる。問答、よう参った。案じていたぞ。うわっ、戻れ。私は水野を呼び捨てにするが、水野は私を呼び捨てにはいたさん。何故。すすぎを持て。手前どもでは一元のお客様は。汚れた足で上がってもよいのか。おいでなさいまし。何をしてます。早く杉を。お上か。はい。縁と申します。おかみさん、まさか一目惚れってわけでもな。バカ野郎、おかみさんは男気ねえで取ってるんだ。けどゾーッとするようないい男だったからね。女みてえに生っ白くて薄気味悪い野郎だってじゃねえか。どうしたんです、おかみさん。
いや別に。前からご存知のお方で？ご老中水野様からの急なお使いでね、ご浪人姿の若いお武家様が立ち寄られるから粗略に扱うなと。ご老中？さあ早くお酒の支度を。勘は厚めの方がいいんです。それから板場には特に腕によりをかけてね。得体の知れねえスローニンに江戸名代の板場の味が分かってたまらかってんだ。お上は？はい、私が。老中水野様の配下明石多聞と申す。はい。参っておられるな。つい先ほどお月に。長身にて色白、女と見まごうばかりに美しいであろう。では間違いない。タコ料理か。へい。これを運ぶのだな。隠し酢だこに切り重ね、イブの吸い物で。どうなさるんでいって？毒じゃ。小半時後に死に至る。案ずることはない。これは試しじゃ。上におられる御仁は貝投げモンド殿と申され、この度新規にお召し抱えられた将軍家おどくみ口役であらせられる。おどくみ役？いかにも一口含んで毒を見分けられぬようでは務まらぬお役目じゃ。さればこそ水野様はここを指定いたし、まずその口利きをお試しになられるというわけじゃ。さあ運ぶがよい。おかみさん。そのそぶりでは見破られる。おゆき。はい。構えて油断いたすでないぞ。はい。さあ存分に。もうよい。そなたももてなしのうちか。はい。おかみさんにそう言いつけられました。死体を始末するのに骨が折れる。故に命を残して切った。早く立ち返りて血止めをいたさば、あるいは一命を取り留めることもできよう。それこの敵必ず。はい。ご老中様のご配下をお切りになっては。あれは老中の配下ではない偽物だ。どこ
毒はお酒も飲まれずお料理にもお箸を。毒らしきものを入れてみせたのか。へえ、試すと申されて。それは忍びの者の擬態だ。誰ぞ水野の屋敷へ走ってくれぬか。買い投げ問答からの使いだと申し、途上のための衣服一式受け取ってきてくれ。五人衆筆頭の子が多門ともあろう者が娘まで使って何というざまだ。面目ござらぬ。なぜその場で死なん棟梁、今一度機会を。言うな。その傷ではたとえ癒えたとしても使い物にならん。待て。よいか、我らを追い出した憎き吉宗を通さぬ限り老中への返り咲きはない。すでに吉宗暗殺の手立ては整ったというに、今問答に乗り出されてはそれもかなわん。我らの悲願を果たすためにも何としても買い投げ問答を倒さねばならん。無言にしておいたと水野様よりのことづてでございます。ではそなたの門を頂戴いたそうか。はあ、こんな夜分にご登城を遊ばされますか。で、いつお戻りに。よいのか、戻ってきても。はい。モンド様、これを。罠とお知りになりながらなぜここに。雨が降ろうとこの身は常に乾いて候。乾いて候。こがものか。しつこい。この世将軍家小戸組口役買い投げ問答大手御門より登場する。
かにお毒味口役とは申せ、かかる野中にご登場とはあまりにも人も投げなお振る舞い。上様がお口になさるものすべての毒味をするのがこの私の役目されば、いついかなる場合でも多くない立ち入り自由でなければ務まらん。たわけたことを。それはここ中奥までのこと。大奥へは石以外は男子禁制、この金を犯さばもとより死罪。もはや問答無用だ。なりませぬ。無体な何をされる。見ての通りそなたを手ごめにいたす。無礼なお出会い召され、乱心者じゃ。毒味口役殿がご乱心じゃ。城内警護の伊賀者か。さようにござる。城中での抜刀はご法度。見てしまったからにはいかえない言い訳も通りません。承知の上、私は今3つの禁を犯そうとしている。一つはこの通りすでに犯してしまった。二つ目、この落人殿を手ごめにいたす。そして三つ目、しかる後私は大奥へ志向する。私とやり合いばお手前方も抜かねばならん。抜いたからには事の是非に関わりなく死罪。ご城内で抜刀いたさば死罪。女子と女王を通じたれば同じく死罪。大奥に入らばこれも死罪。もし私がこの3つの禁を犯しても死罪にならんとしたら、お手前方は何といたす。それは。すべての責めはこの私にある。上様の御身に害が及ばぬ限り黙って見ているが得策。賭けを。お毒味口役の役目、まことは2つある。一つは言わずと知れた上様がお口になさるものすべての毒味をいたすこと。そして今一つは女子の毒味をすることぞ。表を上げ。モンド。よう来た来た。待っていたぞ。上様にはご機嫌麗しく。それがのあまり麗しくもないのじゃ。近頃上様はモンド殿が見えられるまではと食するものはすべて欲しいで済ませてございます。なあモンド、早速じゃがな、何か食わせてくれんかの。わしはもう腹が減ってかなわんのじゃ。モンドが城中まで入ったか。は、大奥へまで。敵ながら恐ろしいやつ。かくなる上は闇鶴殿にお任せいたす以外に。おお、闇鶴ならば必ず仕留めてくれよ。闇鶴じゃ。
新たに御前所係としてお仲居役を仰せつけられし者を連れてまいりましたるゆえ、ご隠見くださいませ。鶴と申します。存じてもろうがお仲居とは献立の一切煮炊きを司る役目されば、身元はことのほか厳重を極める。それならばご安心を。若年より大久保山城の神様のご推挙にございますれば。上様御前の間をこのように血で怪我してしまいました。この上はいかなるお咎めも。何を申す。その方の働きで命拾いをした。ありがたきお言葉。名は何と申す。不義にございます。はい、おしがいを。はい。それにしても不義、何も殺さいでも生かしておいて取り調べた方が。いえ、次の毒針がいつ飛ぶか分かりませんゆえ。その通りだ。いかなる毒も効かぬ身なれど目だけは別だ。不義とやらようしてのけた。改めて礼を言うぞ。モンド様のお役に立てて光栄に存じます。父上。たまにはそう呼ばれてみたいでしょ。突然のこと言えびっくりするではないか。二人だけの時にせよ。ところで父上、母上のことをお聞きになりませんな。おお、そうであった。綾はどうしておる？元気か？江戸へ旅立つ前に書七日を済ませてまいりました。何？綾が死んだ。死んだか。不憫なこと。そうやって心置きなく涙できる父上が羨ましい。私はすでにもう涙も枯れ、心も砂のように乾いてございます。綾殿、そちのことを思うたびにこの胸がうずいた。しかし世は遠大なる計画を抱いておる。さればこそ私を武井養子にやり毒の修行をさせた。子は親に従うものよ。親はこのためを思うものです。言うわ言うわ。父上、私がなぜここへ参上いたしたかご存知ですか？それは世が命じて。いや違います。亡き母の頼みにございます。何？権力志向の強すぎる父をいざという時には守ってくれと母の遺言でございました。父上は紀州の藩主となるために母を捨てました。そしてまた今将軍の座を守るために我が子を犠牲にしようとなさっている。そういう男であると母は分かっていたのです。分かっていながらそんな父上を愛し、捨てられてまで守ってやれと遺言した母はとんだうつけ者です。そしてまたその母の遺言を守る私はさらなるうつけ者。そのうつけたところが愛なのでしょうか？愛か。
わいの。故に私の心はいつも乾いてございます。あくる日、江戸の町に紀州よりもう一人の武士が現れた。この武士、将軍吉宗に召し出され、江戸南町奉行を拝命した大岡越前守忠相である。紀州から江戸と所を変え、また顔を合わせることになったな。気候とは腐れ縁か。これはまた手厳しい。ところで忠相、上様に降りかかる危険聞いておろうな。はあ、城を追われた甲賀者とか。それがしも町奉行職を拝命つかまった以上、まずその一層を心がける所存。一筋縄ではゆかんぞ。お任せください。責任を持って決着をつけましょう。はあ、忠相、忠相。いやよくそのこれで世の両腕が揃うた。門戸忠相、世は安泰じゃ。門戸様がおそばにおられるゆえ、上様もさぞ美食を過ごされてございました。それよ、それよ。精がつくのはよいのじゃがな、これがの大奥への出入りまかりならぬと申しおって、参った。折しも毎年山城の国宇治より将軍家へ献上される新茶の茶壺道中が江戸城へ到着した。早速筆頭老中水野泉守忠之以下閣僚たちが招かれ、茶会の席が設けられた。引き合わせよう。新しく召し出した毒味口役じゃ。買い投げ門戸にござりまする。門戸はの世の子じゃ。じゃからと申して特にどうということもない。生まれ落ちるより飼い投げ家に育ち、毒味役になるべくしてなっておる、ただそれだけのことよ。門戸よろしくな。よろしくな。見事じゃ、門戸。見事じゃ。のう。御前小中医薬付き、同じく佐藤、同じく菊、宿下がりにございます。
どうした？はい、何者かが宿下がりの途中、フキを強引に連れ去ったそうにございます。フキを？そういないな。はい。これは一体。おそらく甲賀者の仕業。しかし何故？私をおびき出すための手段。上様のお命を狙う元凶がはっきりいたしました。なんと？甲賀支配大丈助。上位討ちのお許し賜りと存じまする。何故じゃ？伊賀甲賀この二つの組織が問題でございましょう。これを一つにまとめてはいかがでございましょうか。一つにの。伊賀もなく甲賀もなく上様直属の一派となせば争う名目もなくなりましょう。甲賀大丈助一人を倒せばこれをまとめるにさしたる苦労もいりますまい。なるほどの。そうでございますな。いつもお庭にはべり上様のご礼を直々に受けるお庭番という呼び名はいかがでございましょうか。お庭番。言えてみようじゃ。よし、その案採択いたそう。ありがとうございます。聞いたか。これで伊賀甲賀の確執もなくなる。これまでは徳川という大木にどちらが先に登るかでしのぎを削り、同じ進化でありながら無駄な血を流してきた者同士、これからは一つになって外敵に当たることができる。それでこそ進化の道だ。忍びの者として誠の道を歩むことができよう。もはやここにいる必要はない。立ち返り今のことを仲間に伝えるがよい。お待ちなさい。大将助様は四谷左門町怪しみの寺。伊賀も甲賀も皆一人一人の思いは同じでございましたようで。あれがのう、あれが世のことはとても思えぬ。できすぎとるわま。のう、あのような切れ者が将軍職に就いたら何とする？その方たちそりゃやりにくいぞ。だからこそ徳川ではない。だからこそ買い投げ問答なのじゃ。の問答。
モンド殿、これは何事だ？モンド殿を助けるようにとの上様直々のご下命でござる。それには及ばん。甲賀大丈助は私一人の手で倒す。しかし大丈助一人ならばいざ知らず、他にも多勢の配下が。無論覚悟の上だ。何故そうまでして。多勢で乗り込むは安い。しかしそれではいたずらに犠牲を増やすばかり、しかも人質を取られているとあらば。人質？多くの女一人。女一人のために？いや、私自身のためだ。上位討ちとは申せ、これは飼い投げ者が父を救うための死闘でもある。モンド殿、そして亡き母の遺言でもあるのだ。引け。あほ。上様、父上を頼みますぞえ。あのお方を救えるのはそなた一人しかおらぬ。くれぐれも頼みましたぞえ。ご安心ください。母上の願いしかと心に留め置きました。モンドは必ずここへ来る。お前を助けにな。よいか。モンドは吉宗の隠し子。吉宗ともども葬り去らねば、我が甲賀者は未来永劫伊賀者にとって変われんぞ。ほう。不喜。万が一我らが倒れてもうろたえるでないぞ。甲が最後の資格として本堂を狙え。それが甲が者として生まれた定めぞ。はい、心得ております。モンド様。飼い投げモンド、よくぞ参った。まず女を離せ。
もはや用もあるまい。よかろう。どこなりというくがよい。行け吹き、城中へ戻れ。待て。わしが切れるか。刃物ごとき醜き斧を料理するは骨がかかるが、刃物を背びれをよく取りて縦に割りて塩をまぶし、なまずにしばらく浸しておくなり、取り出して後唐辛子味噌にて食すれば、小骨も下に触ることなく美味。上意討ちぞ。それを承知で来るならば、死産決牙を築くがいかに。甲賀大丈介、最後に申し述べておこう。伊賀甲賀の確執、もはやすでに終わった。安心して死んでゆくがよい。父上、さぞ無念でしょう。吹きはお言葉通り貝投げ問答を狙い続けます。驚きましたわ。あんまり急なんで。お酒の支度を。いや、酒も料理もいらん。どうかなさいまして。少々疲れた。眠い。おかみ、膝を貸してくるんか。はい。将軍吉宗と門戸の命を狙って謎の美女の野望が江戸城大奥に渦巻く。吉宗を亡き者にお命頂戴つかまつりまする。私は口役としていつでも父を殺せる立場にあります。つまり父は私に命がけの愛を注いでくれているということです。
たなどかむな。お前に死なれては私の心が乾く。乾いて候8日月光院始末にご期待ください。この夜遅く江戸城へ向かう人影一つ。将軍家小戸組口役貝投げ問答。実は八代将軍吉宗の隠し子である。お口役殿とお見受け申す。かかる夜分にご登場とは龍英になんぞ異変でもございましたかな。時におめこぼし願えますかな。お堀の恋を釣れば死罪、労災が長患いで、せめて恋の生き地なりと飲ませたく核は釣り糸を垂れたる次第。おお口役殿、釣り上げた恋は死ぬまで暴れ、ために血が濁るとか申す。濁らぬ血を取るためにはいかがせばよろしいかのう。引いてござる。両目を塞ぎ暗くいたさばピクリとも暴れはいたさん。これぞ史上神流秘伝。さすがはお口役殿。噂にたがわぬ見事なる技。いや感服つかまつった。お礼に何故お口役殿が急ぎ城中に呼び戻されたかお教え申そう。城中では次なる陰謀の火種がくすぶり続けてござる。心召されるがよい。吉宗公には敵が多すぎる。貴殿もその敵の一人か。立ち返りお身内に恋の生き地を飲ませるまでは命がござろう。
吉宗殿、これは何と。ああ、見ての通り大奥の縮小の計画でござる。財政逼迫の折から何卒お力添えを願いたい。なりません。まあ。下々にですな、倹約を強いるにはまず公儀がその藩を垂れてこそとなると、今や無用の長物と化したあの大奥のその縮小から手をつけるのが最良の策。なりません。それだけは断じてなりません。弱ったなこれは。何しろ先代先々代の頃からの借財が多すぎましてな。もっとも月光院様がそのツケを払うてくださるのであればかような策は取りませぬが。そもそも吉宗殿が将軍職におられるのはわらわが強く推挙したればこそ、その折大奥には一切手をつけぬとご確約なさったはず。さてそのようなこと申しましたかな。何しろ昔のことより忘れてしもうた。もうよい。吉宗殿がどうお考え召されようと大奥には指一本触れさせません。この月光院、先代先々代様のご意向にかけても成り上がり久保ごときの身勝手は許しません。しかし成り上がろうと成り下がろうと久保は久保じゃ。その久保が断を下したのじゃ。誰も覆すことはできまい。三万ダバサラダンセンダンマカロシャダソワタヤウンタラタカンマンノーマク三万ダバサラダセンダン。やはり話し合いは京都出たようにございますな。紀州の田舎侍めが将軍職に据えてやった恩も忘れて、こういうことなら初めから尾張殿に肩入れするのじゃった。吉宗殿もそろそろ見限る時が来たようですな。次期将軍には田安殿あたりが適任でございましょう。あれなら正真正銘の傀儡が務まります。しかしそのためには吉宗を亡き者に上海殿、そなたの念力で呪い殺してたもれ。御意。ただ恐るべきはかの毒味口役飼い投げ問答。正然月光を見る。歌合楽はこれ地上の下かと。李白の聖夜詩でございますな。うん。それを口ずさまれましたは月光院様のことを思うて。うん。その方はどう思う？月光院のことよ。あげてもくれても権勢の横に取りつかれ、身を焦がしながら今日の地位にまで上り詰めてこられたお方、その意味では父上と一脈通ずるところがございますな。ご神女にはおよとぎのお中臈のほかにお添い寝役もはべらせるのが慣例である。異変を監視するとともに寝屋ごとでの将軍へのおねだりを防ぐためである。お上様ったら作ってばっかしなんだから。やだ。
何事じゃ。お命頂戴つかまつりまする。逃げられませぬ。私は霞流小立の使い手。おやめたれ、先物でございます。おやめたれ、上様が一大事でございます。一大事でございます。おやめたれ、おやめたれ、一大事でございます。上様、上様、上様。この大奥には私の他にもまだこの吉宗を狙う患者や刺客が入り込んでおるはず。その者たちは今こそこぞって私の手となり足となれ。何をためらう。今こそ私に協力して一斉に立つ時ぞ。はい。梢そなたか。心強い。まだまだおるはず。はよここに集まれ。はあ、モンド。モンド様。不義、そうであったか。今さら悔やんでも遅い。上様は私の手の内。さすがのお口役殿でもこれでは手も足も出まい。愚かな。黙れ。仲間はすべて揃った。あとはこの吉宗をどう料理するか。モンド、なんとかしてくれ。いまだに手出しをせんところを見ると何か望むところがあるようだな。さすがお口役殿、察しが早い。されば上様にはご隠居なさる旨のお墨付きをいただきたい。隠居たわけたこと。モンド、どうしたらいいのじゃ。たとえ墨付きを書いてもこのまま解き放つとは思われません。そしてまた生きてお戻りになったとしても末代までの笑い者になりましょう。されば上様、ご覚悟をお決めくだされ。八代将軍吉宗として死なれませり、私もお後を追いまする。モンド、何を申しておる。近寄ってはならぬ。吉宗は人質。怪しき振る舞いあらばすぐさま刺し殺しますぞえ。構わぬ。切り捨てい。いざという時は吉宗は私が殺す。何をためろうておる。なんで。不義、上様。ああ、下がっておれ。これにて大奥に放たれた刺客どもも一掃されたことになりましょう。何？隠れ刺客摘発のために私と福木が仕組んだことにございまする。ご無礼の段、平にお許しくださいませ。明日からは上様だけの大奥になりましょう。お前というやつはもう少々猿芝居が過ぎましたかな。上様のお命をお守りするという目的は同じでも、それがしならばあのような手段は取りません。敵を欺くにはまず味方を、兵法の常道でござる。しかし奇策を弄して万が一失敗に帰すればいかがな事態に相なりましょう。全ては目算あってのこと。甘い。甘いのは
今さら手段の是非にこだわるお主の方だ。しかし将軍家のご意向を損なわぬ尋常なる策がございましょう。多くとはそも存在自体が異常なるものされば尋常な手段で処しきれるものではない。忠相、それほどまでに気になるのならばわざわざ紀州から出てきたお前だ。上様のことはお前に任せる。私自身そろそろ城を下がりたいと思っていたところだ。汚れてるじゃねえか。本当にもう。お、モンド様、おかみさん。しばらくでございます。おかみ、この娘しばらく預かってくれんか。はい。モンド様、何をお考えです？やはりお城のことが気になって。いや、城中にいるよりもこうやって居候に収まっている方がどれほど私の性に合っていることか。でもふきさんのことはどうなさいます？傷の具合もだいぶよろしいようですよ。モンド様、何も言うな。しばらくこのままでいてくれ。はい。なぜためらう？覚悟。もはや正体を明かせ。何者？甲賀大丈助の娘、風の鬼と書いてふき子。やはりそうであったか。父の敵、死ね！下など噛むな。お前に死なれては私の心が乾く。このまま死んでは女としても人間としても生きたことにはなるまい。なぜ私を甲賀の刺客と知りながら見て見ぬふりをしてきたのです？
不憫だった。若くて美しいお前が女の喜びも幸せも知らぬまま修羅の定めの中に身を置いていることに。私は甲賀大丈助を倒した。お前にとっては父の敵だ。だからこそあの夜私の父の命をお前に託した。父吉宗を殺そうと思えば殺せたはずだ。でもモンド様を倒すことしか眼中になかったから。ならば私を狙った時なぜためらった？わかりません。私にも。私は逃げも隠れもせん。望むなら撃たれてやろう。だがそのお前のためらいの中にこそ誠の姿が見える。お前を見ていると亡き母のことが思い出されてならぬ。そういう一途な女であった。幼い私に毒を飲ませてまで斧が定めに生きようとした。しかしそれが幸せであったかどうか。当時月光院は家事祈祷のため下や高徳寺へ赴くことが多かった。何者じゃ？将軍家お毒見口役買い投げ問答月光院様直々にお目通り願いたくお待ち申し上げておりました。吉宗殿のお子でありながらなぜ毒見役など務めるのじゃ？斧がこう毒見役にできるならばこれ以上信頼できることはございますまい。身勝手な父よの。それでそなたは満足なのかい？はい。私は口役としていつでも父を殺せる立場にあります。つまり父は私に命がけの愛を注いでくれているということです。愛か。故に私は父を守ります。たとえ月光院様がいかなる手段で父の命を狙い回しようとも。そのこと一言申し述べておきたかった。ならば吉宗殿に将軍職を返上させるのがよろしかろう。もともとわらわが尾張殿を押しのけて将軍に据えてやったのじゃ。今になってその恩を忘れ。いや、それは違います。父を将軍にしたのは私の母でございます。何を申す？母は父に捨てられ飼い投げ家へ返された時生まれてきた私に毒を飲ませ自らも毒を煽って死のうといたしました。母としての本能のなせる技か、私たちは一命を取り留めることができたのです。
その時母は決意しました。どうせ捨てられこのような地獄の苦しみを味わうのならば、自分を捨てたその男が紀州の藩主あるいは将軍職にでもなれば諦めもつく。そう心に決めた時、母は私を毒で育て父の毒味口役にすることを思い立ったのです。しかも母は父の2人の兄を毒殺までして父を紀州藩主、そして将軍職へと押し上げることができたのです。これを母の愛と取られるか、それとも憎しみと取られるか、それはご自由です。しかし私は恐ろしいまでの愛と受け取り、今日まで生きてまいりました。これで私が父吉宗を命に代えても守らなければならない理由、お分かりいただけましたでしょうか。わらわが愛などを信じると思うか。六代さんがはじめ並みいる権力者を籠絡されつつ上り詰めてこられた月光院様なれど、ただ一度ご自身がご子息七代陽君ご逝去の折にはその命を救わんがために泣き叫ばれたとか。そこには母の愛以外何者がありましょうよ。その頃吉宗は極度の緊張と心労から高熱を発し病の床についていた。水野様、この者は天英院様お抱えの名医玄安殿とか、上様のご病状を痛くご案じめされたお方様が差し向けられたよし。先々代の御台所天英院様のご恋とあらばの。無下にお断りもできまいて、ささこれ母。よいしょと。待て、その薬は何じゃ。熱を下げる特効薬にございます。それはならぬ。いや構わぬ。さあ飲もう。上様、捨ておけ捨ておけ。私がでございますか。飲めぬわけがあるまい。これはまたお疑い深い。
守備はどうじゃ。なんだか。早く解毒の薬を。それには及ばん。そなたの役目は済んだ。その方の役目は済んだと申しておる。成仏いたぜ。いずこへ参られる。これからが大切な時。勝手に動かれては困る。今大岡様のお使いの方が見えられて、上様がお倒れになったとか。トリカブトの毒で、上様のご容体は。ご安心召されい。それにしても恐ろしいまでの生命力。並の人間ならばとうに死んでおる。権力の座にしがみつく者はこれほどまでに強いものなのか。モンドを呼べ。忠相、月光院様の差し向けた意志というのはまことか。いかにも。お中老筆頭の若狭殿がしかと見届けております。真鍋殿、やめてたもれ。今夜だけは何を今さら。私とお方様の中は城中知らぬものはござらぬ。吉宗の冥土への旅立ちを二人で楽しみながら見送ってやろうではござらぬか。無礼な。今まではお方様のために働いてまいったが、これからはわしの言う通りに振る舞っていただこう。なんということを。わらわのためとあらば命をも投げ出すと言ったそなたが。天下を狙う者が女のために命はかけられぬ。真鍋。お方様。真鍋明房、見苦しいぞ。月光院様をたぶらかし、上様を死に至らしめんとした陰謀の数々、この問答すべて見通しでござる。何を申すか。わしは月光院様の命に従ったまでのことだ。故に死んでいただく。
真鍋昭房ただいま病死いたした。死骸を不浄門より運びされ。あれがあなたの愛した男の正体。明日に映画を極めても夕べにはむくろとなるのが人の世の常。モンド殿。わらわを抱いてたもの。なぜ乾いてそう。今までは形だけの落色にて済ませておりましたが、今度ばかりはその気になりました。ようお似合いでございます。亡き六代様の指を今のように噛んだこともございます。わらわはそのように生きてまいった女子でございます。側室であればこそ、丈夫であればこそできること、そして男はそのような佐賀の女子に溺れるものなのです。そういう意味ではわらわは幸せであったと思っておりまする。なれど丈夫の一生は終わりました。ゆうべわらわがいざなったにもかかわらず、そなたは抱こうとはしてくれませなんだ。その時わらわにはそなたの心の声が聞こえてきたような気がいたしました。丈夫の一生は終わったゆえ尼になれと。ほれ、モンド殿の手作りは皆精進料理。いかにもわらわは尼になり、お城を離れて草深いいおりで静かに余生を送るつもり。
さらばじゃ。さん、お茶にしましょう。何考えてらっしゃるの？モンド様のこと？女の一生は風車みたいなもの。回るも回らないも風次第。ふきさんはモンド様という風に巡り合った風車。モンド様、そう言いたかったんじゃないのかしら？またお会いしましたの。どうやらあの恋の生き地のおかげで生きながらえてござる。だがいまだに傷がうずく。貴殿のことを思い出すたびにな。月光院は尼寺に去り、この奥の院上海の野望もついえた。このままでは済まされん。残された腕も失いたいか？いや、今度ばかりはそうもゆくまい。今度の恋は貴殿に進呈いたそう。将軍後継争いに敗れた尾張継友が吉宗に対してついに重大なる挑戦をしてきた。
モンド様のお役に立ちたいと思う一途な女心で単身尾張屋敷に潜入する吹子。吹き、どういうことだ。尾張の動きを探ろうと思いまして。やはり尾張は用なき者にせんと計りおる。乾いて乾いて候、徳川暗殺記にご期待ください。冥土の土産に名乗ってやろう。人呼んで光の兵衛。さすが光の兵衛殿。死骸を叱るべく。翌未明、江戸城半蔵門外に3つの惨殺死体が放置されていた。しかも死体のいずれもが公儀お庭番である。3名の者、手厚く葬ってやれ。ご支配、3名の者は尾張の動きを探ってございました。尾張か。公儀お庭番を抹殺し、そのむくろを象徴たる半蔵門外にさらしたるは大胆不敵。将軍家に対する重大なる挑戦と見た。それがしも尾張の動きが気になっておりました。上様との将軍職後継争いに敗れて以来ピタリと鳴りを潜めてございましたが、この後に及んで上様暗殺を企ておるやもしれん。しかしいついかなる場所で。考えられるは6日後に迫った先代家継様の正月命日、上様増上寺御三家の途上。まさかその折は警護も
ことのほか厳重を極め、その警護を一手に引き受ける自社奉行に尾張の息がかかっていたとすればどうなる？そういえば自社奉行本田与守殿は美州と隣接する伊勢神戸藩主。幕閣内でも新尾張派と目されている。誰だ？ご支配、この者たちを護衛としておそば近く。いらぬことだ。しかし万が一。それよりも引き続き尾張の動静を探れ。はっ。くの一か。あ、それがしの妹万寿にございます。心してかかれ。はっ。芝増上寺は上野寛永寺とともに徳川家の菩提寺であり、先代陽君家継もここに眠っている。どけどけ、自社奉行本田与守様のお見回りだ。控え無礼者。どけ。何者だ？将軍家毒味口役買い投げ者。来たる30日上様ご参詣のための下見分に立ち入り申した。これはご無礼の段、平にご容赦のほど。それがしも自社を預かる奉行として当日の安全を期しての見回りでございますれば、さればご安心のほどすべてそれがしにお任せくだされ。それは心強い。しかと頼んだぞ。その方らがかなう相手ではない。知れ。尾張藩江戸上屋敷は急勾配の市ヶ谷坂を上り詰めた広大な敷地にあった。吉宗と将軍職を争って敗れた尾張大納言継友である。控える二人は江戸家老の戸田監物と尾張柳生の総帥で、継友の懐刀とも目される宗目付柳生清願。買い投げ問答なる者が密かに探索しておると申すのじゃな。は境内にて出くわしてございます。将軍家毒味口役にて吉宗の実施、
夢油断のできぬ相手。伊予殿、まさか我らが企て気取られてはおりますまいな。いや、そこまでは。いかにモンドとはいえ、我が美州家がかくも大胆な挙に出ようとは思いも及びますまい。されど健康一滴の大事、心してかからねばなりません。吉宗を討ちさえすればあとはどうにでもなる。天下は御三家筆頭の我が家に従わざるを得まい。兵衛か。はっ。尾張柳生新影流の使い手にて林崎流の居合抜きをよくする庄司兵衛にございます。いつ抜いて切り鞘に収めたかを見定めるものなく、故に光の兵衛と呼ばれております。うん、よう来てくれた。吉宗が首、必ずや我らに。どういたした？何者だ？おそらくは公儀のお庭番。まだ行けやましれぬ。出れ出れ出れ！お、いたぞ！いつ拝見しても見事なものでございますわね。あっしもモンド様がここにおられる間に少しは見習おうと思ってるんですがね。あら、ずっといらっしゃいますよ、モンド様はここに。ねえ、そうでございましょう。誰だい？お庭番伊賀九度一万寿お口役様に。万寿、どうした？おわりに恐ろしき資格上様のお命を縮れまいらせるべく。他の4人はどうした？一瞬のうちに居合抜きに。関氏、やはり尾張は用なき者にせんと計りおるか。お庭番5名の者を命に代えて突き止めてまいりました。その果てた命を無駄にせんためにも八代将軍の座守り抜いていただきとう存じまする。されば5日後に迫りました七代様正月命日、上様御三家の儀にござりまするが。それがどうした？取りやめろと申すのか？
それはならんぞ。すでに江戸市中に触れを出してある。されどかかる政情不穏の折。そうよ、それよ。政情不穏なればこそ世の意向を天下に示さねばならん。何としても世は行かねばならん。やむを得ませぬ。かくなる世は総力を挙げて警護に相努めます。頼むぞ。ただ一つ願いの儀が。何じゃ、申してみ。増上寺への行き帰り、尾張殿とご同道なされますようお取り計らいくださいませ。は？お乗り物ご行列を並べてお通りいただきたいのでございます。並べても。何故そのようなことを？将軍家と美州家の不仲を噂する世間に安堵を与えることにもなり、また何より隣の籠に尾張殿がおられるとあっては刺客どもも身動きできぬと思われます。なるほどな。それは面白いの。おう水野、どうした？申し上げます。ただいま美州家より届けがあり、大納言継友公急病にて来たるご命日にはご列席かなわぬとのこと。何？これ忠相。警備をお使いよるか。そのようじゃの。その夜、貝投げモンドは単身市ヶ谷坂の尾張屋敷に乗り込んだ。将軍家毒味口役貝投げ門と上様ご名代として尾張大納言様ご病気お見舞いに参上つかまつった。せっかくながら殿にはご容体はかばかしくなく目通りできかねます。さればなおのこと上様よりのご慰労のお言葉直々に申し述べたく。いや夜分にてご就寝中なれば。剣持殿、構わぬではござらぬ。せっかく見えられたのだ。殿にもさぞお喜びあろう。モンド殿、さあお上がり召され。失礼ながら生命の儀は当家総目付柳生西岸忠興と申す。にわかのご発病と聞き参上つかまつった次第。大儀である。ご子息をご名代として使わされる吉宗殿のご厚情を痛み入る。モンドとやら地公参れ。今噂に高い美しいと言われるその方の顔が見たい。ごめん。もそっと地公。
控え両替者元気大納言継ぐ友様に大した戸祭りになったこと言うな。おやつは影武者、我が目は節穴ではない。影武者を押し立てて不意をつく。これが尾張柳生の兵法か。どかれい、将軍家ご名代になるぞ。どういうことだ。尾張の動きを探ろうと思いまして、モンド様のお役に立ちたいのです。愚かな。いいんです。私は所詮甲賀のくの一、お縁様のように女として優しくモンド様にお仕えする術も知りません。このようなことでお役に立つ以外ないのです。もうお屋敷に戻らなくては。待て、戻らぬ方がよい。いいえ、戻ります。できる限りのことを探り、モンド様にお知らせいたします。見ぬ顔だな。名は何と申す。文と申します。大和屋様のお口利きで先日からお使いいたしております。そうか。やはりくの一か。扇の回し者だな。
せんでした。正体を見破られてしまいました。尾張柳生新壁庄司兵衛円山つかまつる。光の兵衛とは貴殿か。お試しくだされ。とどめはささん。早く立ち返りで血止めをいたさば、あるいは一命を取り留めることもできよう。それには及ばぬ。心されい。明日こそが吉宗最後の日。これより増上寺に潜入し、明日の法要に備えるのじゃ。庄司兵衛に報いるためにも必ず吉宗を討て。終わりを切る。毒を制するに毒をもってなす。上様暗殺の陰謀を未然に防ぐには、その前に尾張継友を暗殺することだ。しかし一つ間違えば天下騒乱のもとともなりかねません。いかにも。しかしそれは上意をもって撃てばのこと。私一人の立場にて撃てば藩としても病死にせざるを得まい。しかしそれではモンド殿の御身が。どうせ一度は父上に捨てられた命、もう一度捨てるもよかろう。
待たれい。これより先は寺社奉行管轄の寺社地、支配地がゆえ立ち入り無用。あの者たちを通してはならん。構わん。ご法要のため京より参った鞍馬金剛流の祈祷僧たちでござる。私は尾張継友を切りに参る。さもなくば上様が尾張の手にかかる。この勝負、先に首を取った方が勝ちだ。ご支配、私どもも手出しはならん。いかなる事態になろうとも私の影におれ。いよいよ明日じゃの。すべて手はず通りにございますゆえ、殿にはごゆるりとお休みくださりませ。明朝には吉報がございましょだが問答はどうする。問答といえども所詮は将軍の影。吉宗さえなければただのスロー人に過ぎません。柳生様。何？何者だ？おそらくは公儀お庭番。何？明日の法要へ向けて我が藩の動きを警戒しておるものと思われます。蹴散らしましょうか。いや待て。明日を前にここで騒ぎを起こしてはならぬ。しかし妙だな。陰にあるべきはずの者どもが核も大勢。将軍家毒味口役買い投げ問答。改めてご病気御見舞いに参上つかまつった。何？されどご病状ことのほか悪く今未明お亡くなりになるとか。乾いて候。しかしまだ敗れたとは言えぬ。増上寺で吉宗を討ちさえすれば。いや、計画は中止じゃ。なぜ？仮に吉宗を討ったとて我が殿の亡き今、しかもお世継ぎも定まらぬままに次期将軍の受け皿はどうなさる。下手に騒ぎ立てれば逆に混乱を招き美州家存亡の事態にもなりかねぬ。者ども引け！手は
奴は全て狂った。引け引け。ほう。七代家継の正月命日の法要はかくして現将軍列席の上滞りなく執り行われた。旅に出られるというのは？そのつもりだ。尾張はあらゆる武兵士を集め刺客を差し向けてまいります。覚悟の上お父君のご安泰を願い尾張の恨みをご一心に集められる、それでよいのですか？私が旅を続けることにより尾張は摂氏役満、その恨みは私に向けられる。さればこそ尾張公を切った。これで父上もご安泰、ご政道に先進なさることもできよう。ただ私がより危険にさらされることを父上は知らん。故に私の心も乾く。門戸様のお覚悟のほどこの忠相を我が身に変えまして後々のことは江戸のこと、父上のこと任せたぞ。門戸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 、そちは本当に言ってしまうのか？孝行の憂いもなくなりました。何かその考えがあるのではないのか？中は一応安泰ゆえ外を治める。例えばじゃの五街道とか外様大名の動きを調べて。父上、私にまだ働けと言われるのですか？いえ、そうではない。ついでにと思うたまでのお別れでございます。いつでも戻ってまいれよ。お願いがございます。旅においでになるのでしたらぜひ吹さんを連れて行ってくださいまし。とても危険な旅だとか私に務まるのでしたらお供したいところですが、でも吹さんならきっと
モンド様の役に立てると思います。まだ起きていたのか。忍びわらじです。走っても飛んでもかかとがずれたりしません。それに濡れれば濡れるほどよく締まります。なぜ髪の毛を織り交ぜる？私の髪でモンド様のおみ足をつなぎ止めておくためです。一緒に旅に出るか。おお、大きな声じゃ言えねえかだよ。おかみさんが。おかみさん、モンド様旅に出かけるんだそうでございますね。そうよ、フキさんと一緒にね。フキさんと？てっきりおかみさんが一緒に行くんじゃないかって今噂をしていたんですよ。まさか。そうだよ。おかみさんがいなくなっちまったら一体この店はどうなるってんだよ。バカなこと言ってないで仕事仕事。そうだよ。何をぼさっと突っ立ってるんだ。ほら今たぎってるじゃねえか。はい。死での旅になるやもしれんぞ。はい。でも死ぬまで一緒にいられます。何事もなき旅ならば一里進むほどに乾きは癒えてくるもの。二里進み血を見ることになれば三里進んでなお乾く。吉宗の身辺安泰にと吹子を連れて江戸城を出たモンド。その前に立ちはだかる尾張の刺客は意外にもくの一のあられであった。父の敵が今目の前にいる。
あられの銃口はモンドを狙う。私は撃たれて死んでも構いません。なぜ父の敵をかばう？愛おしく思うから。このモンド様のためなら死んでも悔いはないと思うから。父を撃ったモンド様は憎い。でもその憎しみより愛おしく思う心の方が強いから。乾いて候、序南人斬り旅にご期待ください。